なんか暗い。今日はストレートパッツにしてみました。こんばんは。こんばんは。だから証言ないんだから人間さん。インベーダーさん久々じゃん。モチベモチベ上げてこ。ありがとう。ジャケットジャズジュシロこんばんは。リオリアさん、リオリアさんこの間いいところにいたね。めっちゃ見えたよ。サンキチこんばんは。エンタさんこんばんは。みんなチェキちゃま販売開始してるからよろしゅうね。サンキチこんばんは。そっか、アニー卒業公演は今日？今か。こんばんは。ああ見つかった。なんかノンストップノンストップの疲れがまだ残っとる。行きたかった兄の卒業公演。水飲んでます。くまちゃんの自動の水の音、水槽の音みたいな感じでしょ。こすけこんばんは。ノンストップ大阪まであともうちょっと。ねえ、イズリナだけになったね。え、マリアは？アベマリアは卒業したの？ノンストップ楽しかった。わあ、エンタさんパフェありがとう。美味しそうなパフェいっぱい。ありがとう。ノンストップで痩せたかな。痩せたのかな。アベマリア卒業したの知らんかった。そうなんだ。じゃあもうイズリナだけだ。みんな今日何してた？私さ、なんかノンストップの疲れなのかさ、もうずっと眠いんだよね。ノンストップで2キロ痩せました。そりゃやべえな。いちごの国からこんにちは。わー懐かしいじゃん。違和感本当？なんかもう今日もさ、なんかお昼寝しちゃったよね。3時間ぐらい。ちょっと寝ようと思ったらもう3時間ぐらい寝ちゃった。歯医者といえばさ、今日クマちゃん乳歯抜けてさ、その乳歯ゲットできたの。お仕事か。わかる。なんか夜寝れなくなるしさ、お昼寝ってもったいないからさ。あ、待って、今日超絶メール送れてない。送らなきゃ。超絶メールみんな取ってね。私最近ねちゃんとねめちゃくちゃね頑張ってる。あ、山下さん、ゆうきのことが大好きな山下さん。ぷぷ自分で言っちゃった。ありがとう。
明日も休み、いいね。いいね、いいね。え、ねえ、みんなもっと話そうみんなもっと話そう。わかる、もばめってたまに言っちゃう。私もばばちゃんこんばんは。え、昨日ホワイトデーなの忘れててさ、私ホワイトデー絶対さショールームしようと思ってたので、さ夜にさ誰だっけな、誰かのツイートかストーリーかで、あ今日ホワイトデーだと思って、でももうお風呂も入ってすっぴんだったから諦めたよね。東京東横線、嘘ん、なんで、え、そうなんだ、アベマリア知らんかった。あ、ババシャン、お尻ありがとう、お尻。え、スピンこそじ、ダメダメ、スピンは見せれないなんてね。ホワイト手には何が、タタタタタタ、あげてないのに、タタタタタタ。私エレピオンさんのなんてね好き。お尻だよ。羊こんばんは。横浜好きなの、そうなの。横浜のおし、おし、え、おすすめは教えてケロッピー。あーボーン、こんばんは、こうちゃん、誰もありがとう。あーボーン、あーボーン、今ね、こうめちゃんと LINE してるよ。え、ゆきりんさんの下12期やばいね。え、そこまでの間もういないんだ、やば。リクローおじさん帰るかな。みなとみらい地区の夜景、そんなあるんだ。運転中、ボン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 、夜景かしばらく見てないな。あ、でもなんだろう、東京に来たらさなんか狂っちゃうよね。なんかだってさ会社とかもさビルが高いわけじゃん。オープンレックさんも結構さ景色がいいのよ。いや、なんか常になんか夜景常に見てる感じかも、逆に。わ、ラーメン食べたい。癒されるよね。ね、ミリちゃん、ミリちゃん、ミリちゃん、こんばんは、こんばんは。大阪夜景あるの？あ、ジャケットジャズ、チェキチャ予約ありがとう、大好き。チェキちゃん今月全然してないからみんな来てね。シュア、こんばんは。ね、お誕生日おめでとうだね、明日。年を、いい年を。ユキのことまだ好きですか？タケビルの高いとこにあるレストランの窓際の席で夜景を見ながらカクテルのぼし麺が見たい。確かに。確かにって書いて。お、アイボンお疲れ。年を、ゆうきのことまだ好きですか？
半年以上経ってしまった。それはお仕置きだね。田島無敵さんこんばんは。エタンさん、すごい似合いそう。会いに行きましたこんばんは。エタンさん音符ルンルンルン、おしゃぎんな。エタさんルンルンルン。あ、白猫さんおはよう。マモタンお仕事頑張っちゅん。エタさん流れ星ありがとう。エタさん流れ星ありがとう。エタさん流れ星ありがとう。あ、トシオラボレットありがとう。ずっと好きです本当、信じるよ、ありがとう。郵便局コロナ出て、やば。ああシューピン、今月全然チキチャしてないから来て放置かたのね。お仕置きありがとうございますじゃないのよな。あ、直屋やっほー。てか直屋、私直屋に聞きたいことある。ちょっとまたチキチャ来て。分かった、私すべて分かった、君のことすべて分かっちゃった。いやほんとそれなんて。パさんこんばんは。お仕置き大人気ポッチンやっほー。ポッチぜひぜひノンストップの感想聞いてね。え、目あったでしょアイボン。さすがに、さすがに今回は、さすがに今回は何何ちゃきちゃいかんって。え、いかん。じゃあここで言ってもいい。こんばんはケタロスさん。え、シオピふざけんな。え、本当の浮気はね、私しかとするから。ニシアンこんばんは。うわ、出た出た、アイボンのツンツン。ジャケットジャズさん、ああなおや、ガチやめて。え、じゃあ本当に来て、私本当に確認したいことがある。確認授業がありまーす。チェキチャでね、なおやとね、私のね、二人だけの秘密ができたんだ。しおべえないね。え、思ったよそれ、ラスアイ思った思った、ちゃんと来なさい、戻って来なさい。タイミング的にも運命だよやっぱ。いや、ここで暴露せんでええやろうが。こんばんはな。カミカミすぎてツッコマ仕事にならんだって。ちゃんとお仕事してんのマモタン。直屋2回目の解散経験だね。名古屋楽しそうなキリンさんが印象的でした。マジ楽しいもんライブ。しょうちゃんありがとう。ええぞええぞ、みんな行けばええやん。最後にリアルトークがあるんだけど、そこでハマったらしんどくなるから行くの。いや確かにね、黒目さくらちゃんに会えるんじゃない。恋食べてんのかわいい。あ、バレた。その金でスパンがいけ。いやガチそれないよ、俺が応援するアイドル解散しがち。やめいやめい、そのマイナスプロモーションやめいやめい。スパガンは大丈夫だよ。たけたけこんばんは。めっちゃめっちゃしとるよ。制服対バンね、4月4日だっけ。どれだろう、多いからねスパガちゃん制服。面白いそれ、ラストアイドル分配ドラフト楽しいね。確かにそれ、
時間が間に合えば、え？間に合うでしょ？絶対に来なさい。4月4日かね。そう、4月4日、一瞬待って、アマゾンとかで新しいの買ってほしくなってる。え、何の話だっけ。あー、ミカちゃん、ミカちゃん、ありがとう。チャキちゃんの2分ガチャ早いでしょ。早いよね。あー、制服の話ね。アイソの後輩になってた。確かに、小麦ダメ。人生最後の制服姿。いや、ほんとそうだよね。先輩の結婚して岡山行ってたから、今近月の岡山って、きびだんご？ご飯食べてないさ、まだ。なんかさ、なんか疲れなのか、なんかね、食欲なくて何を食べていいか分かんなくて。そう、コムさんが注意されてるの久しぶりに見たの。ほんと？できちゃいけない。あ、なんか言ってたよね、聞きたいこと忘れてたみたいな。カズこんばんは。痩せちゃう。え、食べるよ、さすがにね。いいなぁ、きびだんご食べたい。制服久々に聞く。もう痩せてた。岡山できびだんご住んでると100回は聞いた。え、なんか岡山と和歌山って難しい。食べたい。ここで聞いてもいいよ。いいよ。聞きたいことあればみんなコメントください。私もさ、インスタのストーリーのコメント募集、じゃ質問募集したいんだけどさ、あのやり方分かんなかった。あんなかっこよく、あ、会場熱。私さ、今回ね、え、これ話してもいい？なんか2つノンストップのことでちょっとだけネタバレになっちゃうかもしれないけど、まあ瀬戸利も数も多いから、まあ、それ知れたところで、多分逆に私のここ見てほしいっていうところだから、あの、まあ、楽しみ になるって思ってもらえてほしいんだけど、赤い情熱をやるんですけど、赤い情熱の蹴りの部分、私今回からやり方を変えたのよ。なんか昔、前まではうーん、後ろになってる、ちょろちょろお水くまの、なんか前までは高く蹴り上げる感じだったのけど、なんか高さもそうだけど、なんか今度逆に強さだけをアピールしてみようと思って、なんかこう足をバーンって、もうバーンってめちゃくちゃ上に上蹴りをね、今までしてたんだけど、今回からその前に力強く足全体を使ってバーンって、この足の裏ね、前まではこうだったんだけど、こっちにやってみようと思って、そうリハ中にね研究してて、なんかそしたらなんか結構意外とそっちの方が音にはまったから、大丈夫くまちゃんそう、そっちの方が音にはまったから、そう今回のノンストップから蹴り方を変えたの、赤い情熱の。そうだから、そこも合わせてみてほしいのと、あとあ、もう一個言うのなんだっけ。あ、そう、あ、緊急事態発生。ちょっと待って、小麦ちゃん何をしちゃうの君は。ダメでしょ。あ、危ない。よいしょ、ごめん、なんか、え、クマかわいいね、ペロってしてたの、かわいい。そう、なんか、
なんかどの曲、まあ、いっか、飛行機雲っていう曲でね、最後こういう振りがあるんだけど、でも今まではこうやって手だけをまっすぐ出す感じだったんだけど、めっちゃ研究して、その伸ばし方も変えたから、すごい見てほしいなって思います。はい。そう、その他はもう曲言いません。だから逆にそこを注目してほしいなっていう感じ。親バカフィードインしてきてくさ。細くねえよ。ぬるぬる動いてたよね。ぬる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 、それはいいことなのか、どうなのだね。恋愛ルールしたりするよ。注目してみます。してください。レンコママ、メカちゃんハートありがとう。めっちゃ見に行きたい、来てほしい。こんばんは、ボタネさん、こんばんは、ハートありがとう。尊敬、メカちゃんハートありがとう。いつから瀬戸にネタバレ禁止になったの？禁止ではないけど、念のため楽しみにしてる人もいるかなと思って。チャンスさん、ありがとう。マクマ、ある日森の中、チャンさんに出会った、ありがとう、いっぱいありがとう。そしてメカちゃんもハートいっぱいありがとう。ジャム好きだった時に同じ寮の後輩がスパが好きで、当時のスパが行ったりしてて、あ、そうなんだ。昔の曲めっちゃやるよ、逆に。え、クマ？クマ？何食べてんの？田中ルール、確かに。こんばんは、妖精さん。ゆうきちゃんが一番分かりやすいってみんな言って、え、めっちゃ嬉しい、めちゃくちゃ嬉しい。それはマジ何の曲だろう、嬉しい。それタナカと言ったら見れられてる。ああ、青春キラリン、嬉しい。なんか分かりやすいってさ、すごい嬉しい。癖がなくちゃんと振りが見えてるってことだからめっちゃ嬉しい。そう、やっぱ私もさ、こう先輩たちの動画でさ、こう覚えてくんだけど、後輩は先輩のやつのフリー映像で覚えてくんだけど、やっぱりこの人を見てたら分かるとかあるわけ。嬉しい。8時まであと2分やで、うわ、確かに定期公演したいっていうか。お、嬉しい、チャンさんありがとう。ノンストップ、あのさ、ノンストップのさ、趣旨を分かってる人って今どんぐらいいるんだろうね。7時半さんありがとう、中途半端。なんかメンバーもそうだし、ファンの人も、その4章以降好きになったファンの方とか、絶対ノンストップ、ノンストップのさ、趣旨知らなそうじゃない？メンバーもそうだけど、4期と5期。もともとはあれね、ニューバランスさんがね、こう提供してくれてて、ニューバランスさんとアイドルストリートがコラボして、だからニューバランスさんのこうお洋服とか一式でメンバーもステージに立ってるし、ファンの方もニューバランスのものをどっかお靴とかお洋服とかで、そう、入場したら、そう、特典があったりとか、そう、だからなんかこう「ノンストップライブ」を久々にやって、なんかファンの方たちが、ファンの皆さんが私服っていうのがすごいね、不思議だった。まあ自分たちもそうだけど、スカートっていうのは不思議だったんだけど、そう、初知りね。
ノンストップいたんジム以来ねえ。久々。そうなんだ。そうやっぱ知らない人も多いよね。そうだからファンの人もみんなジャージとかだった。海外から輸入したスカート、え、どうなんだろう、わかんない。ナイキの靴とか大丈夫、今は何もないから。じゃあクマが大暴れなんです。ではではランキングを読んでチェキチャに行きたいと思います。13位羊さん、大田区に住んでる羊さんありがとね。12位トシオありがとう、ラブレターもありがとう。11位リョクありがとう。10位シオピンありがとう。9位メカガエルさんありがとう、ハートいっぱいありがとう。8位リオリアさんありがとう、ノンストップで一番前最高だったね。7位ポッチ、ポッチもありがとうね、お仕事忙しかったのにノンストップ。6位エタさんありがとう。5位ハニオありがとう。4位ジューシロンありがとうね。3位タケタケもありがとう。2位チャーさん、クマちゃんいっぱいありがとう。そして1位エンタさんありがとう、パフェいっぱいありがとう。ということで、ということで、チェキチャに行ってまいります。今年じゃない、今月3回目かなのチェキチャなんだけど、まだね1時間はやったことないのよ今月だから。ぜひ来てください。スクショタイム、乾杯。ではバイバイ、チェキチャ来てね、バイバーイ。